彼の能力を疑わないでください。イエスは私たちの弱さを負い、私たちの病を担った方です。マタイ伝8章17節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。私たちの多くは、特に病気の時に、神の存在に苦しみます。神が怒って私たちに病気をもたらすという教会のイメージの中で育てられたのなら、それは当然のことです。私たちはそのような神を信じることができるでしょうか？福音書の中で私たちがイエスに見出した神は、理由が何であれ苦しむ人々に対して無限の愛を持っています。神は善良さと慈悲を失ってしまったと考えることから生じる罪深く無益な考え。私たちは悔い改める必要があります。神は人間として私たちの生まれながらの弱さを経験し、私たちの罪がいかに重いかをご存知であり、そのために高い代価を払われたのです。詩編作者はこう言っています。私が苦しんだことは、あなたの戒めを学ぶために、私にとって良いことでした。詩編119編71節。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しいお家、ケシアの賛美に同行していただき、次の賛美を捧げていただくようお願いしています。私はあなたの顔を求め、あなたの愛を見つけます。2025年4月17日木曜日、メダンの PP の熱心なリスナーであり読者である WD さんから、私たちが知っておくべきことと題する輪の記事が送られてきました。WD さんが送ってくれた記事から私たちは何を知るべきでしょうか？ 1、イエスの十字架、重さ 150kg、長さ 4.572 メートル、幅 2.438 メートル。2、釘、厚さ 1.8 センチ、長さ 20.32 センチ。イエスが受けた苦しみは、背中の左側に121回、右側に121回、合計242回の鞭打ちでした。イエスは十字架を肩に担いでゴルゴタの丘に向かう途中で、つまずいて3度転倒しました。イエスは喉が渇いて17時間苦しみ、水を切望しました。イエスの体中には5480の傷があり、背中には非常に深くてひどい傷が150ありました。イエスの頭には長さ3から 3.5 センチの鋭いトゲが17本刺さっていました。この植物のトゲは有毒であり、計り知れない痛みを引き起こします。彼らはイエスの頭の中に入るために足を必要としました。そうしないと手にトゲが生えてこなかったのです。イエスは傷だらけの体から 6.5 リットルの血を流しました。350人の兵士と50人の騎手が十字架系に向かう途中、エルサレムの街路でイエスを引きずり、鞭打ち、殴打した。イエスは30年4月7日頃に亡くなりました。十字架上の INRI の碑文はラテン語で、私、イエス。N、ナザレ人。R、レキソ。私、イドネウス。ナザレのイエス、ユダヤ人の王。人類を救うための苦しみを、イエスは死に至るまで耐え忍び、人類に永遠の天国を与えた。イエスは殺されたり、殺害されたりしたのではなく、命を取り戻すために自らの命を捧げたのです。ヨハネ10章17から18節。主が復活されるまでのイースター前の期間を幸せに過ごし、墓と地獄の死の領域は打ち負かされました。イエスを信じる私たちにとって、イエスは正義の王であり、私たちの個人的な主、救世主となる準備ができています。アーメン。今日のインスピレーションイエスの十字架は神の愛の最高の証拠です。オズワルド・チェンバース。Padamu Yesus ku sembah
hadapan tahta kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku akan selamanya. Segala puji syukur bagimu, ku tinggikan nama-Mu selalu. Kemuliaan hanya bagi-Mu, Terpujilah nama-Mu. kemuliaan hanya bagi-Mu. Terpujilah